待って、くしゃみ、くしゃみ、やってしまった。配信に絶対くしゃみは載せないって決めてたのに、くしゃみしちゃったんだけど、活動6ヶ月目、ついにくしゃみ解禁です。くしゃみ出ちゃった。やっちゃったよ。みんなには一生私のくしゃみを聞かせないって思ってたのに。かわいい。いただきました。ありがとう。大丈夫だった？変なくしゃみしなかった？ちなみにさ、私のさ、妹のくしゃみがめっちゃ可愛い。妹のくしゃみがめちゃくちゃ可愛くてさ、ちょっと今から再現するわ。妹のね、くしゃみがめちゃくちゃ可愛くて、いつも妹がね、くしゃみするたびにね、モノマネしちゃうんだよね。